iPhone 6あそこに研修っていうのは全部直すんですかこれから。いや、アクティベーションロックとかもあるよ。ああそっか。うん。こういうのも直すんですか。その画面つけたら裏何も書いてないから。それアクティベーションロックだわ。じゃあできないやつ。どこやったっけ。上か。真面目な感じ。そのままなんだ。増えましたあれから。何が。ライヘンスの人がリペアいや、受講。今月2人くらいだ。お、すごい。通常コースですか。通常コースです。みんな仕事してるから通常コース。誰もいないんですかねまだ。 FC はいないですね。どのぐらい違うんですか差額が。差額 FC いくらだっけ。全体60万とかでやってて。あ、そんなになってるんですか今。うん、そうで、通常コース入ってる人は通常コース分お値引きしますみたいな感じだと思う。すいません。俺30万ぐらいで入ってきます。 T さん確か当初当初です。当初もっと安かったのですよね。
最初のサンプルの人だから半額とかいいよだから10万とか15万ぐらいの時に入ってそこからどんどん教材増えてきて、ああそうだったんだ。で僕のコースは分かんない状況なんですよね今。分かんない状況だけどまあ初めての人だから。これメルカリで売れますか？8プラス。最終的には売る。よし。じゃあ防水のやつ作ります？今はつけなくていい。はい。よいしょよいしょ。お疲れ様。今大丈夫？大丈夫です。海田さん電話してるんだけどまた不在着信になってるから、はい。折り返し来たら一応修理は成功したというふうに伝えてあげて。わかりました。で起動してLINE トークのバックアップも全部取ってあげたから、ああ、なるほど。一応なんかあっても大丈夫。なんかあっても大丈夫だけども、まあ早めになんか違うのを移した方がいいよっていうので、なるほど、わかりました。お願いします。1ヶ月以上経ってるともう再修理の保証もないからっていうところを伝えてあげ一応30日までは大丈夫だよって話はしたんだけど、12ちょっとそろそろ限界的な日数だから。だし基盤修理業者の方も今回は特別対応してくれたって形だった。ありがとうございます、ひとまるこさん。アップルジュースっていうところに頼んだんだけど。じゃあジュースなんですか、今回。かな。で、まあ、起動できるの確認と Wi-Fi つながるのを確認したのと、あと、川内のドコモの SIM 入れて、一応ドコモの SIM 読み込むのを確認してるから、一応、機能は全部復帰したと。復帰したって多分ね、もともと読み込めてたんじゃないかなと思うよ。で、思うのが、確認したところが、iPhone の SIM を入れてるから、対応してないですね。対応してないんだけど、一応番号だけは裏で降りてきてるのが見えた。なんか端末のシステムの中見ると電話番号のところに川内の語尾2190の番号が降りてるんだけども、繋がらないと。そうモバイルのアンテナが立たないっていう感じになってるから、圏外っていうふうになって。制限かかってる状況ですが。多分お客さんの携帯自体がY モバイルだからソフトバンク系列じゃないと SIM が読み込まないんだと思う。なるほど。そんな気がするかな。はい、わかりました。では折り返し来たらそう伝えます。で、まあ今回は最終日内でやらさせていただいているので、追加料金等ないような状態ですっていうので、今現状動いてる状態ですけども、またいつ早く止まるかわかんないから、価格だけをこちらに取りましたので、で、なんだっけ、海田さん持ってきてくれてるさ、メモみたいなやつわかるかな？はいはいはい。それに遠くの、なんだっけ、ピンコードか。ありましたね。0000で作ったから、これですか。わかりました。返すときに言ってあげれば大丈夫だと思うね。了解です。はい。で、11どうします？パープル。パープル。どうしよう。グループです。グループのあれだよね。データがいっぱい状態でね。ですね。今ね、有料版が、ね、川内の Mac のやつもライセンス 5アカウント全部使っちゃったから、今できねえからどうしようかなって感じですか？そうだね。可能性的にはね、Windows のなんだっけ、この前のリブートっていうやつを使ってるんだけど、はい。Windows 版よりも Mac 版の方が今復旧率高い。だから川内のパソコンでやった方が、
ワンチャンいける可能性が高い。っていうような感じなんだよね。だからどうしましょう。今もう届いてますね、うちには。だよね。まあお客さん1週間ぐらいって言ってるから、まあ一応明日小さん来れるんなら明日一応できるけども、どれくらいかかるかわからない。いい状態ですよね。明日ね、どうしようかな。明日吉田さん出勤なんだよな。っていうところにも詰まっちゃうよね。ですね。で、あと、10S、昨日言われてた 10S 君、ドットプロジェクター以上で確定です。じゃあ、部品があれば修理はできるってことね。できますね。ただ、画面とバッテリーを交換しないとダメですね。そのつもり。ですね。バッテリー膨張しかけてます。当てたら浮いてました。膨張してました、少し。で、内部容量出たらサービス切ってるんで、出てますんで、もう限界迎えてますね。わかりました。うわそれどっかで売ってないからね、国内。2、3000円、4、5000円かかればっていうならあるっちゃあるけど、ヤフオクヤフオクじゃない、なんだっけ、アイパーツじゃねえや、なんだっけ。オズアイパーツとか、あとは、iPhone のシュリキングさんだっけ。アイキングモバイルか。そう、ちじゃないかにはあったような記憶がある。アイキングモバイルの中国発送だわ。やっぱり。ということになると、国内にないんで、ちゃんとしたルートが欲しければ、JCID 専用の販売店になるか。なるほど。ぐらいですかね。あれ、なんて言ったら出るんだろう。JCID。ソフトウェアって出れば公式サイトが出ます。公式サイトです。チップだけ欲しいって場合、なんて言ったらタグオンフレックスだけ欲しいって言えばできるんですかね。あれの名前がタグオンフレックスなんですよ。タグオンフレックス。そう、タグオン TGON フレックス FLEX っていうのが名前なんですよ、あれが。そっか、10と一緒ではないのか。そうです。10とは別で 10S、10SMAX、10R が共用です。で、それで言うと11も同じですね。なるほど。で、あれかな、2個使っちゃったのかな。使ったんだと思いますね、確か。メルカリ用で2機。2機。ちなみにお店にまだないかなと思ってるんだけど、どうだろう。ないですね。ないか。取り外す。点だけですね。点か。ナグムくんのやつももうないかな。点だけしか持ってないです。とりあえずシーンで。なるほど。JCID のソフトウェアってやれば公式サイトが出てきます。これかタグオンリペアか。FPC。そう、FPC コネクターっていうのが正式名称です。ヤフオクで誰か持っちゃいな。持ってたら素敵ですよっていうレベルですね。わかりました。了解です。お願いします。はい。はい、ありがとうございます。はい、失礼します。もしもし。はい。お疲れ様です。お疲れ様です。今問い合わせありまして、はい、以前から相談してた方らしいんですけど、iPhone 3G のバッテリー交換、バッテリー持ち込みでやってほしいということで、はい。明日、明後日丸1日時間あるんだけど、できますかっていうことなんですが、一応川内さんはどっちにも入ってない感じですね、明日、明後日は。っていう渋谷の予定ですね。稲田さん、大和行くんであれば僕が渋谷かなと思ってはい。あさってだと、はい。15日だと、ちょっと
15日滝沢くん出勤なんで、稲田さん15日大丈夫ですかね、渋谷区に。15は大丈夫ですね。はい。あれば、僕が小原にヘルプ行って、その時の修理で大丈夫だと思います。はい。何時くらいにしてますか？11時とか早めの方がいいですけど、ダメであれば、逆に午後3時とか4時以降の方がいいですね。はい。わかりました。じゃあちょっとそれで調整します。はい。はい、失礼します。はい。あと、はい、このお客様は問い合わせ件数に入れますかね？悩みましいですね。僕の時だったら入れてますかね。なんか、はい、なんか久々なんで入れてもいいかなって今思ってました。わかりました。じゃあ入れときます。はい、お願いします。はい、失礼します。3G。CD も一緒に頼もうか。13クロのそんなお金あったっけ？大丈夫だ。単純に疲れた。まあ6台ぐらいやってるんですか。あ、そっか、そんなにやってるんですか。違うんですかね。1、2、4台。で、これで5台で、全部で6台です。今5台目。
あれ 3G のバッテリー持ち込みいくらって伝えてたんだっけな。3500円ぐらい。3G を使いたい人はいるんだね。写真撮り出したいんだよ。もう使えなくなりますけどね。昔の写真撮ってる。それって外注ですか？いや、お客さん、さっき来た。伊佐立ち来る前に。電源ボタンが壊れちゃったんだって。夜になると消えてくるんですね。はい。寒くないですか？ここは寒くないです。確かに。外出ると寒いです。あ、やべ、遊びすぎた。遊びすぎた。画面交換しか終わってない。でもダメですよ。外注やらないと。外注やんないと。多分練習だとできても他の人のだとできなくなる。そうですね。そうですね。 OK。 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 こ
宮さん、すみません。バッテリーテープってどこにありますか？じゃあ右。行き過ぎ。そのスペースない。いや違う。カゴ一番左上から1、2、3ね。これ悪かった。プラスだから紐状か。これか。違うね。8プラスあります？あると思う。8ピン。XR。なかったら8のやつ半分に切ったら。それでいいんでしたらもう見つかってるんですか？8プラスナイス。のやつをカットして
どうしたの30分で終わんなかった。何修理ですか8プラスです。画面画面はもう終わってます。画面とバッテリーが30分はい。まあ賞味1時間ぐらいだったら合格入んないですよ。だからバッテリーに30分もかけてられないです。まあそれはそうだ。このキット研修機ではないんですか、もともと。それでね、今中間メルカリにまだ出品してないから研修機にしようかなと思っていたところで。ってことこれ初めてですか。いや違うと思う。画面交換してたと思うな。あ、じゃあバッテリーは初か。そう、バッテリー初。通りで硬いわけだ。
ちょの出勤かな。ついた。成功です。どうやだ。なんとも言えなくなっちゃいます。買った方がいいんじゃないかなって途中で思っちゃいました。そんな気するよね。ついてからリンゴログになって。動かないです。残念。残念。どっちっぱなしになってる。なんかおかしい。なかなかうまくいかないものですね。親が押したのに。あれだ。なんでだろうな。コネクタの部分だと。あれ絶縁体ってありましたっけ？別にテープある。赤のテープですか？いや、違いますよね。赤のテープはそれフィルムだろ。
じゃあここか。うまく入んない。あ、なんかやらかしてしまったか。多分。すいません。ついたんだけどさ、ダメだね。そうだよ。どうしたの？どうしたの？潰れたどこが？骨。どこ？何が潰れたの？コネクタ。どこの？
会心だね会心だね。いやごめんなさい、買い取ります。はい、今日はじゃあお願いします次回はいいです。今日はお願いします。バッテリー代どうせもらうしいいかなみたいな。はい8プラスですよね。H プラス、8プラス。もともとのパネルも生きてるんだもんね。あ、生きてます。だからこそです。これパネルないかな。8P 来ないよね。はい。え、普通に来ないんですか？普通に来ない。買い取り。買い取りはたまに来るかもしれないけど、母数が少ない。ああ、全然。だって8と8プラスって一緒ですよね。パネル違う。ああ、パネルは確かに違うんですけど、修理の構造は。構造は一緒。で、SE とかと一緒ですよね。